作ることは強さなの愚かさなの。子供を作らないことは弱さなの賢さなの。子供を作ることは本能の欲求に従っただけのこと。社会はどんどん過酷になってゆく。昭和は男は働けるだけ働いて、女は嫌だった。効率を上げることは人の労働がどんどん過酷になっていくこと。みんな苦しんでいる、苦労している。子供の時代はさらに過酷になっていく。なのになぜ子供を作ろうとするのだろう。何のため、誰のため、自分のため。欲望の経過、常に人は苦痛を受け続ける。自分が苦しむのはもうしょうがない。子供を苦しませたくない。人は夢を見ている。自分の子は自分よりうまく、より良い人生を生きるのではと。実際はそうはならない。子供は親と大差ない、もしくはもっと悪い人生になる。なぜなら勝ち組がこなすから。その中で勝ち負けが生まれる。僕の宗教に携わる者が結婚せずに子供を作らない。子供を作ることは強さなの愚かさなの。子供を作らないことは弱さなの賢さなの。太古の昔、こなすことは強さだった。たとえ自分が弱く搾取されても、子供を多く作ることで逆転できた。リスクよりもリターンが大きかった。そんな太古からより良くなるために、遺伝子に刻まれ進化してきた。今は高度な社会が築かれ、より良くなるために進化してきた。太古の時代とは違い、子をなすことはリスクの方が大きくなっている。自分にとってはメリットの方が大きい。でもそれは苦痛の連鎖を子供に与えること。子供はまた自信が良くなるために子供を作る。誰かが自分の苦痛の連鎖を断ち切らなければ、永遠に苦痛の連鎖は続く。自分も欲しい、自分の人生がより良くなるために。でもそれは苦痛の連鎖を子供に与えること、自分が欲望を断ち切ることで苦痛の連鎖を断ち切る。それは正しいことなの、愚かなことなの。子供を作ることは強さなの、愚かさなの。子供を作らないことは弱さなの、賢さなの。明日のヒットが動き出す、レコ祭六王。30年の歴史を誇る全国レコーディング歌謡祭、通称レコ祭。六王とはその作品部門、作詞家作曲家の登竜門です。遠い空から聞こえる鈴の音が僕の胸
街は見事に白い雪が。作家になりたい、作品を全国発売したいという方は、作品を六王に応募してください。一次審査を通過した作品にはオリジナルの楽曲がつきます。そして専属のボーカリストによってレコーディングが行われ、作品が完成、レコ祭の作品部門六王にエントリーされます。最終審査の結果、全国デビュー採用審査で合格した作品は全国発売、カラオケ配信等がスタート、夢の作家デビューを果たします。六王に作品を応募したい方はこちらをクリック、グッドボタンとチャンネル登録もよろしくお願いします。